全火器系統ロックオン。効果的な一撃を狙いましょう。完璧ですね。因縁の戦いにここで決着をつけてやる。これがトールギス。なんという加速だ。それではエアリアルとトールギスの戦術技見て、さあ本編スタートです。まあ、本編というか最初が本編でこっちがおまけのような気もしますけどね。作戦開始です。制圧行動開始。さてそれではまずは防衛するために出していきましょう。安いラゴーコーラサワーで。なんだスペシャルな俺の戦果に追加されたいのか。敵は隠密使ったけど左側に入った様子が見えなかったんで多分右側にいますね。さあそしてトールギスか。やっぱ今日は新しいカード出たってことでやっぱトールギスみんな使ってる人多かったな。この何戦か前もずっと連続でトールギスいたしね。殲滅にいたり防衛にいたり、まあ、俺も防衛で1回使ってみたけどね。まあ、とりあえずトルギスの方は納期にお任せして、まあラゴをその間に殴ってもらって、こっちはエアリアル置いて防衛しておきましょう。トルギスがどういう動きするかでちょっとどっち戦術技使うか決めていこう。俺の任務なんでね。こんなところで遊んでる暇はない。とりあえず逃げてるなトルギスは。攻撃を開始しました。でここは左側ガラ空きだな。おっと誘導で剣か。そうはさせねえ。先に撃つ。さあこれでしっかり先に一発投げときましょう。効果的な一撃を狙いましょう。完璧ですね。さあまずは一撃。トールギスはこっちには来ないですね。どうしようかな。ザメルをどう使うか。本当は防衛にね一発砲撃当てて壊してやりたいなっていうちょっと考えてるんですけどね。とりあえずここを行っていくか。誰よりもだ。終わりだ。ちょっと火力足りないか。移動させてもいいんだけどね。やるやるを先にあっち押さえてからだな。よし落ちた。なんか来るかな。まだ敵全然出してないやついるからね。当たったり。これ押さえて左から先に崩すのは良さそうだな。もう十分ダメージも与えてるし。よし攻撃はこれで使わずに済んだな。こんなところで終わってしまうとは。鳥で逃げるんじゃねえぞ。誰にも俺を止めることはできない。左側にもし防衛が来たら攻撃で落としてやりたい。ザメルを生かしてやりたいな。さあ来たかなこれは。あーでも届いてないね。だからしょうがない。今のうちに逆サイド右から攻める。さあ左側にいるし大丈夫かなと思ったら戻るの早い。やそっか今のスキルはちょっと無駄になってしまったな。これ多分落とされますね。トールギスめちゃめちゃ攻撃力高いんで。この戦術技自体は範囲攻撃なんでまあそうでもないんですけど、まあ普通に通常攻撃はダメージでかいんで多分落ちますね。ラゴーそんな一コインもないんで。あっちゃー。ここはちょっとミスりましたね。まあでも左側がなもう弱ってるので隠密で隠れて殴って壊してしまいたい。いけるかな。じゃあ行くぜ。ここまでか。無念。敵
の？さあ削り切りたいとこだが、よっしゃ敵側の殲滅が落ちましたね。じゃあ行くぜ。私にちょっとゼックスのザメル。お客さんの登場だ。あーこれちょっと攻撃されるかな。どこを狙ってんだ。あれゼックスのせいかな、デバフのせいか、全然ダメージ入らないじゃん。あれこれちょっと誤算だ。こんなところで終わっちまったわよ。そうかゼックスのカードってそんなデバフ強力なんだ。コスト重たいから使わないでおこうと思って押しといたけど、今の見たらちょっとありだよな、ザメルに乗せるの。エネルギー出力を全開に引き上げる。ヒーローよりゼックスの方がいいかもね、ザメルは。俺の邪魔をするな。さあここは防衛をこれで消し飛ばしてやりたい。よし、すげえダメージ入った。あ、拠点も一緒に壊れたわ。ナイスナイス。さあ拠点と防衛同時撃破、これは美味しいな。よし、これで一気にいけるわ。ラフォー行け。もう邪魔するやつはいねえぞ。一気に決めれる。いや綺麗にいい形になったな。スペシャルな一撃を食らいな。効果的な一撃を狙いましょう。完璧ですね。これで終わりだ。しっかりダメージも取ってる。いいぞ。ちょっとコスト安すぎたかな今回全体的に。なんかえらいコストが残ってるな。もったいないことしたかもしれない。余裕ある感じですね今んとこ。死神が死んだじゃ冗談にもなんないぞ。発射タイミングそちらの指示に合わせて開始します。死神は亡霊退治と洒落込むかね。私の命の見積もりが甘かったことを。さあこれで防衛どっち湧いても大丈夫。まあ湧いてこないんでそのまま本拠点。湧いてたらそのままデスサイズの方で拠点殴ればいい。これでほぼ決まりでしょう。殲滅も抑えてるし、うん、問題ないね。じゃあさらに撃破できたな。これでもう問題ないな。完勝ですねこれは。はい、それでは2号機でフィニッシュ。敵戦艦の破壊を確認。我々の勝利ですね。皆さんお疲れ様でした。私の存在はこれからもサハリン家と共にあります。今日はでも本当いろんなカード試したり、まあ殲滅2試したり3試したりと、またちょっと手探りになってます。前回動画出した時、まあ殲滅1制圧3防衛1っていうのがね結構連勝できてたんですけど、またね上の方に上がっていったらレジェンドランクの真ん中ら辺まで行ったところでめっちゃ連敗しまくってやっぱ通用しなくなってたんですよね。もうなんでやっぱ防衛2か殲滅やっぱ2か3かをどっちかちょっと突き詰めていかないとダメなんだろうなってことで、またちょっと変更をいろいろかけてます。新しいカードがね、あの本日アーセナルレア登場したことでまた何か変わってくるとは思うんで、うん、まあそこもちょっと見極めながらなんか編成やらいろいろして、頑張ってシーズン3駆け抜けていきたいと思います。まあ、シーズン4入ったらね、水星の魔女からいよいよいろいろ本格参戦するって書いてあったから、そっち楽しみですね。はい。というわけで、まあ、今回ここまでにしたいと思います。まあ、ぜひね、ちょっとでも興味持っていただいた方はね、ゲームセンターに足運んで、機動戦士ガンダムアーセナルベース、ちょっと遊んでみてはいかがでしょうか。それでは、今回はここまで。それでは、皆さん、また別の動画でお会いしましょう。失礼します。